アイテム番号、SCP-510JP。オブジェクトクラス、ユークリッド。特別収容プロトコル、SCP-510JP はサイト、8181の耐熱施工された機密収容倉庫に収容されます。SCP-510JP を用いた実験には、セキュリティクリアランス3以上の職員3名の承認を必要とし、被験者には D クラス職員が起用されます。実験時の SCP-510JP-A には、レベル3警備員2名の同伴時のみ訓練用ゴム弾の使用が許可され、実験にはサイト、8181の小銃射撃場を用いるようにしてください。説明、SCP-510JP の形状は円柱の上面にドーム形状を結合したもので、直径は 5.4cm、全高は 2.2cm です。全体がガラス調繊維強化プラスチックで構成されており、200g 前後の重量を持ちます。ドーム形状の表面が未知の方法によって常時発光しています。SCP-510JP は発光部位から可視光線レーザーを放つことができます。通常の照射量では皮膚に当たると火傷を生じさせたり、物に当たると火災を生じさせたりする恐れがありますが、一定の照射量を長時間にわたって維持させることはできません。SCP-510JP はレーザーを用いた極めて精密な射撃を行います。15から 25km 毎時で不規則に移動する直径 10cm の敵に対して、5km の範囲では 100% に近い命中率を発揮しました。SCP-510JP は生物的及び機械的な発生器官がないにもかかわらず、明らかな会話能力を有しており、コミュニケーションを試みる際には日本語を使用します。SCP-510JP は、狙撃技術、重火器の分野に関する相当な知能量を保有しています。SCP-510JP は蚊を人類の敵、絶対悪、と認識しており、基本的に蚊のみ射撃を行います。人間に攻撃することを禁忌としていますが、口述の SCP-510JP-A に対しては、指導、と称して通常よりも出力を弱めたレーザーを照射することがあります。SCP-510JP と2時間以上の直接的なコミュニケーションに行った対象、SCP-510JP-A と識別されます、は、SCP-510JP の持論や善悪の価値観を認めて敬うようになります。そして、SCP-510JP の射撃を視認した SCP-510JP-A は SCP-510JP に狙撃技術の指導を求め始め、SCP-510JP はこれを引き受けます。SCP-510JP-A が SCP-510JP の指導を受けると、明らかに異常な速度で狙撃技術を習得していき、いずれの実験でもおよそ2ヶ月でレベル A 狙撃手の水準能力を超える技術を習得しました。これらの異常性について、SCP-510JP に尋ねてみても必ず、そんなものは知らん、と否定します。SCP-510JP-A は海外の生物、主に人、を狙撃することに強い嫌悪感を抱きますが、大抵は強要してそれらを実行させることができます。SCP-510JP は人間を狙撃した SCP-510JP-A に対して深い失望を示し、指定の関係を断とうと攻撃的になります。SCP-510JP の活動を支えるエネルギー源は今のところ不明です。実験記録 510JP-B-1、カーブ端牛作戦記録、付録覚書。私が気にしているのは SCP-510JP が蚊を人類の敵としている理由が人間を最も多く殺している生物が蚊だからという点だ。確かに蚊は年間72万人もの被害を出し、最も人間を殺している動物ランキング第1位という調査結果もある。だが、その第2位は我ら人間なのだ。例えば今この瞬間、世界中から蚊が消滅したとしたらどうだろう。最も人間を殺している動物は人間となる私が危惧するのは、その時、SCP-510JP-A は、人類の敵、を何とするのか、ということだ。若くは博士、